きゃいけない方は寝ましょう。ダイパーマス目さえ見つけるような 50% で釣れるけど、剣盾で実現 1%、うん、多分ね剣盾の 1% の方が楽だと思う。そのマス目を見つけるのが死ぬほど地獄なんですよ、ダイパーは。言ってしまえばガチで丸1日かかりますからね。丸1日かかるか、丸1日暇な日を用意するか、1時間おきに、なんだろう、1時間ぐらい暇な時につけてちょこちょこ毎日適当にやっていくかみたいな、当たりつけていくかみたいな感じになるから、多分 1% の方がだいぶ楽。やればわかるけど、やればわかるけどって、多分スイさんもやってるんだろうけど、モンハンがやりたいがために 3DS 買った。いいと思う。よいしょ。最弱な学生兄貴いらっしゃいです。こんばんは、ね、こんにちは。おお、ね、カカさんこんにちは。今日はあまりにも疲れたからスーパー眠い、ね、いいと思うよ。寝て明日に備えましょう。よいしょ。宮部さんで合ってるかな。いらっしゃい、こんばんはです。リメイクは4マスに増えた。はい、あ、4マスに増えたの、増えたんだ。まあでもどっこいどっこいでしょうね。マイクラで寝ても雨から晴れにならないことがよく起きるんですけど、それは仕様なんですか。え、どうなんでしょうね。なんだろう、僕の感覚で言うと、夜になるたびに毎回しっかり寝てれば多分大丈夫。気がする。ってのと、多分寝て起きた瞬間に雨判定来てんのかな。どうなんだろう。そう、稀にありますよね。なんか なんとなくわかる。ダイパは一箇所で4回ぐらい釣りして繰り返すだけ、ね、でもそれなんか1日がかりじゃなかったでしたか。ちょっとあの今作わかんないけどね、 DS の方だいぶなんかやばかった記憶ある。よいしょ。それバグ本当？バグだったんだ。僕もあるわ、でもぶっちゃけ。まあ2列ぐらいか、一応写しとくか。これ掘り終わったやつ、特に理由ないけど。よいしょ。もう2本ぐらい掘り起こしまして、これとこれって移しとこう。まあ1スモールチェスト内だったら余裕っすね。3箇所掘って1ラージ上、ちょっとあったかいうちに麦茶飲ませて。そう、冷えるから温めてきたんですよね、お茶を。交換しちゃうか、早めに。やらかし案件だろうから、僕のことだから。どう、範囲内、まあ
範囲内ですね。よし、掘ろう、ここ。あ、ちょっと待って、はしごが1本足らんぞ。どこ行った？あ、消失してしまったようだ、どうやら。仕方ないね。あったあった、よかったよかった。一応こっちから掘ろう。毎晩寝ると雨降らなくなるのはバグみたいなので修正されるみたい。本当？そいつは大変ですね。雷が…あ、でも雷レアじゃなくなるっていうのはある意味いいことなのかな。どうなんでしょう。これでネザーゲートのビーコン作り放題だ。ほんと？ヒンバス釣れる？ 20 匹釣れるまでに小池の命が2匹釣れる。なんでヒンバス20匹釣ろうと思ったんですかね。1匹釣ったら良くないですかね。あ、でも入れたいボールに入れるってことかな、それ。気づいてもらえない。あれ、宮部さんって僕適当に呼んだと思うけど、宮部さんじゃなかった。宮部さんで合ってますかね。いらっしゃいって言ったんですけどね、最初。フラッペさんいらっしゃい。呼びはしてた。そう、僕の多分名前間違えてる可能性あるから。あれだったかもしれん。で、適当なのかね。当たりをつけて読むしかない、僕は。人の名前ね、ほんとね、苦手まんじゅうなんですよ。言い訳すると、そこだけはちょっとごめんなさい。まあ地名とかも漢字全般無理だけど。ね、色明石は野生しかつかないから。まあ、それを釣ってた。なるほど。確かにそういうのに関してだけで言えば、うん、ダイパの方が楽かもしれないですね。ただ1体釣れればいいっていうんだったら多分ダイパの方が辛いと思う。でもぶっちゃけ、その昔の方のダイパと比べたら。誰に挨拶したか覚えてるの、すごすぎる。いや、たまに同じ人に3回か4。
ンスター捕まえて戦わせるゲームってしか説明ができない。とりあえずピカチュウ知ってれば大丈夫ですめちゃくちゃ 極端なこと言うとね、そんな感じです。調べたら漫画は出てくる。あ、漫画なんだ、知らなかった。知り合いの名前をつけたのかと思ってた失礼しました。ね、指定校でも落とすとやらかすと落とされるね、仕方ないね。彼は物々交換能力を持ってる。まあぼちぼち。トランスレート。はい。ポケモンはポケットモンスターなんで禁止にさせるけど、まあ合ってるっちゃ合ってるけど。さ、ポケットモンスターなのって日本以外にあるんですかね、ポケモンを。確か海外だと、ね、ポケットモンスターなんか。NG ワードらしいから、ポケモンで販売してるところが多いとかそうじゃないとか聞いたけど、ポケモン全然知らないけどダイヤ買ってみる。あー、様子ちゃんとなんか自分に合ってるかどうか見てからやった方がいいっすよ、ポケモンは。そう、子供向けだからまあ誰にでもできるように作ってはあるんでしょうけど、合う合わないあるから。最新版は、最新版も意外と5、6戦するからね。その金額でちょっと自分の肌に合わなかったらショックでかいと思うし、その大パ今作のポケモンはなんか絵受け付けないって言ってる人いっぱいいるんですよ。